はい、主要者週刊少年ジャンプ編集部の、服部ジャンバティスト明と申します。担当は、ワールドトリガーという漫画と、ナルトという漫画のメディアの担当を今務めております。よろしくお願いします。日本の仕事をつくときって日本では就職活動というのをやるんですけれども、まあ、いろんな会社を、面接として、まあ、もういろどこでも受けれるんですよね。で僕もともと新聞記者になりたかったんですけど、新聞社全部落ちて一個も入らなかったんで、まあ、本も好きだったんで、まあ、別に編集者になりたいと思ってたわけじゃないんですけれども、一応就職者受けれるから受けてみようと思って受けたら受かっちゃって、受かったら今度いろんな部署があるので、ジャンプ以外でも他の漫画の部署もありますし、あと他の雑誌、いろんな雑誌、ファッション誌とか週刊誌とかいろいろあるんですけれども、そこでもたまたまジャンプに配属になったんで、全部偶然偶然になりました。はい、偶然です。子供の時からジャンプだけは毎週ずっと読んでいたので、漫画全体が特別好きっていうよりは、少年ジャンプが好きでした。今、まあ、ワールドトリガーを担当しているので、ワールドトリガーに関しての話をするとですね、ストーリーに関してはこう、まあ、キャラクターに関しても基本的には足原くんが一人で自分で作って、それを聞いてそれはどうなのかっていう、まあ、感想とか意見を言うっていうような感じですね。だからまあ僕の意見を彼が納得してくれれば、まあちょっと変えたりもしますし、逆にいや自分意見が食い違った時に自分の意見の方が芦原くんの方が自分でやりたい正しいっていうふうに思えば、まあ僕の意見はもちろん影響されないしっていうので、まあそれはケースバイケースなんですけれども、まあそういう感じでまず一回出来上がったものに対して僕がいろいろ言うっていうような、そういうような関わり方ですね。僕は意外と絵は重要だと思っているので、絵のうまさ見やすさっていうのは他の編集者よりは多少、重要視はしていますけれども、一番大事なのは何ですかね、まあみんな多分キャラクターキャラクターっていうと思うんですけど、それって当たり前なので、そこを抜きにして言うと一番大事なのはその作家にしか描けないものを書けるやつ、書ける人なのかどうかっていう、そのオリジナリティっていうんですかね。まあ、他に言い方がいいと、とんがってるかどうかっていうか、まあ、新しい、今までにない新しいものを書けそうな才能とかセンスを持っているかどうかっていうのを一番重要視しますね。他のものはある程度技術的に向上させられるんですけれども、おそらく努力をすれば。ただそれはやっぱ最初から持って生まれてるかどうかっていうところが大きいと思うので、そういうものを持ってる人の方がやはり、まあ、面白い漫画を本当に意味で作れると思うので、そういう意味で、そのオリジナリティっていうものを、教えられないものを持ってるかどうかっていうことを一番重要視します。僕もジャンプに配属されて8年目で、まあ、丸7年ぐらいジャンプにいるんですけれども、もう今の年齢になると、年次になってくると、あんまり新しく持ち込んでくるこの電話を取らないんですけれども、まあ、最初の3年間ぐらいは毎日のように見てましたね。まあ思い込みはありますよ。実際に受けるかどうかは別として、あ、これは世に出したら絶対受けるだろうっていうふうに、まあ、その時ワールドトリガーの時は思いましたね。ワールドトリガーは思ったんで、もうこれは本当一刻も早く出したいと思いましたけどね。ただまあ芦原くんが結構出すまでに準備が欲しいっていうことで、当初の予定で半年ぐらい遅れましたけど、出すのは半年間ちゃんともっと練ってよくしてっていうことをして最終的には出たんですけども、まあでもそういう感覚を持つことは当然あります。逆に頑張って作って、でもまだ不安だなって言って出したやつとかもあるんで、まあそういう違いはやっぱ手応えの違いは作品によっては違いますね。はい、芦原くんはあんまり書いてなかったんですよ。でずっと一人で頭の中で構想を練ったりとか、まああとおそらく絵の練習をしたりだとか、まああといろんなキャラクターのストックを作ったりだとか、割とその
一緒に僕と一緒になんかこう毎週会ってっていうよりはずっと一人で彼が頭の中にやっていて、で形にしたものが出来上がってくると僕のところに持ってきて話をしてっていうようなことをやっていました。それで一度読み切りができて、あのワールドトリガーの原型になった今、まあ、ジンというキャラクターがワールドトリガーの中にいるんですけど、それが主人公の持続化エリートジンっていう読み切りが出来上がって、それまあ掲載することになって、で、まあ、人気もすごく取れたんで、まあ、これはいけるねっていうことになって、それをもとに今のワールドトリガーのものを作っていったってことですね。はい、だからどっちかというと彼は割と一人で基本的にはやるタイプで、それに対して出来上がったものをどうなのかっていうのを僕が判断するっていうのはそういう作り方ですね。楽しいところは人気が出て売れればきっと楽しいんだろうなと思いますけどね。ワールドトリガーもたまにもう2回ぐらい、あの毎週のアンケートで1位とかも取ったりもして、そういう時は本当に嬉しいというか楽しいですけどもね。でコミックスも、まあ、まだまだこれからですけれども、まあでもちょっとずつ売れてきているんで、まあそういう意味では今一番編集者として楽しい時かなとは思いますけども。で一番難しいところは、何ですかね、うまくいってない漫画家がなかなかこう書きたいものをうまく書けない時にどうやってそれをこう超えるのかっていう ところで、まあもちろん本人、漫画家本人が自分で超えていかなくちゃいけないところではあるんですけれども、やっぱそこをサポートしなくちゃいけなくて、ただそのサポートの仕方ってもうその人間それぞれによって全然やり方が違うので、彼にはどういうやり方をすればいいのか、じゃあこっちの彼にはどうしたらいいのかっていう、そこら辺をやっぱそれぞれ考えてやるのがやっぱ一番難しいところかなと思いますけどね。で漫画が苦しんでる時にどう助けてあげるのかっていうところで、何が一番正しい、一番こう結果に結びつくサポートの仕方なのかっていうのを考えるのが一番難しいところですかね。ナルトは今やってるんであれなんですけど、ワンピースはまあ5年ぐらいやったんですよね、メディアと漫画と含めて。なので本当僕の編集人生の半分以上はワンピースに関わっているんで、ただまあワンピース大変なんで、やっぱ一番大きい作品だし、あの本当大事な作品なのでプレッシャーもあって大変なので、まあ外れた時は安心感というか、まあ、やりきったというか、やり遂げたというか、割と僕の時ワンピース好調でわーって上に上がってた時だったんで、そういう意味では達成感はすごいあって、まあ、解放感みたいなものも少しあったんですけれども、でもやっぱもうやれないんだな、もうワンピース関係なくなるんだなと思った時は、まあ、思ったよりは寂しかったですね。もっと楽になると思って、もっとこれでこれから自分の漫画をもっとたくさんやれるぞって思ってのかなと思ったんですけど、意外とはもっとワンピースやりたいなっていう気持ちも結構ありました。結構かなりありました、今思えば。はい、まあ僕と橋田君は電話で打ち合わせするので、会うのはそれこそ毎週、家が近いので日曜日にとか作画中に、あの差し入れを持ってなんかお菓子とかを持って、その時もちょっと話をするんですけど、そういう時に会うくらいですけど、あとはまあほぼ毎日電話します。まあ確かに原稿をくれてる時に、小田先生の時はドーナツを持ってったら原稿が上がるのが2時間早まったとかっていうのもありますけどね。まあでも特別何かすごいことっていうのはそんなにはないから、まあ日々毎日一生懸命やってることが一番すごいことじゃないですか、そういう意味では。はい、アドバイスですか、人の真似をしないことじゃないですかね。自分にしか書けないもの、新しいものを書きたいっていう気持ちをまず持つのと、あとは漫画ばっかり、まあそんなことないと思いますけど、読まないでいろんなエンターテインメントをいろいろ見て、その中から自分のものにしていけばいいんじゃないですか、漫画以外のもの。漫画ばっかり見て漫画真似しても、他の漫画真似してもその漫画のもうと同じになっちゃうんで、違うところから新しいもの何か探してきて、自分の中でその形にしてより新しいものにするっていうことをしたらいいんじゃないですかね。はい、あのシステムは全く同じです。でもあんなにうまくいかないです、本実際は。あのバクマンの主人公たちみたいにもうサクセスサクセスサクセスであんな簡単にいかない。もっといろんな
難しさがあるし壁があるし、でまあもう挫折してやっぱいなくなってしまう人もいるし、ただシステムは同じなので、あの中でもうちょっとあんねドラマチックじゃなく淡々とやってるっていう感じですね。はい、すごくないです、あんなすごい編集いないあれはフィクション完全にあんな風になりたいんですけどね俺も。そしたら絶対編集長になれますもんね社長になれます、あれ収益者社長になれます、あんなすごかったら。